珍しいですよね。そうですね。すごい。弊社が作ったデザインで、はい。この穴がありますよね。この中風通しがすごくいいので、乾きがすごく。ドライヤーをかけながら。はい。かけながら、はい。すごく。素晴らしい。乾燥もすぐできます。はい。わかります皆さんこれ。ブラッシングしながら、ね、スリッカーとかだと風、中まで入っていかないんですけど、これ、こういう風な作りになってるんで、風がどんどん中に入っていくんですよね。だから多分乾きが早いんだと思います。素晴らしい商品。